大晦日ですね。皆さん、大晦日いかがお過ごしですか？やってみよう。これ、火つくか？山形に今年行かなかったらどうも動かなかったというか、多分やめてたので、山形のおかげで生きがいを見つけることができました。なのでその感謝の意を込めてと言ったら大げさ、非常に大げさなんですけども、山形でただしたいことをしてこようと、ただ好きなことをしてこようと思ってございます。47都道府県を終えた暁にはさ、別人になってる。やばい。じゃあちょっとこれを見越してですね、今回はこのいかつい棒を持ってきました。さあ果たして火がつくのでしょうか。いけゴーゴー。いや思ったより難しいでございますな。薪って炭と違ってまた違った難しさがあるな。要はその人間っつうのは遺伝子の奴隷ですよ。で喜び怒り憎しみ悲しみ、こうえぐり出されるね。こいつにえぐり出される自分の中身が、要は子孫を残すってことに、この遺伝子っていうものを背負っちゃってる存在はみんな縛られてる。自分ではそう思ってないんだけどね。思う、考える、脳が動くってこと自体もこんな感じで僕は今年1年の時間とお金をくべてきました。そしてあなたたちと出会った。また来年も素敵な出会いがあるかもしれませんね。それを期待して今日は薪を火にくべております。めちゃくちゃいいね。最高。知らなかった。今日は節約です。鍋焼きうどんのね、冷凍を買ってまいりました。でさ、その冷凍を必ず弱火で3分っつってんだけど、これって何火なんだ？やっぱ強火だよな。これは間違いなく強火だよな。弱じゃないよな。こんな弱火があってたまるかっちの。これやってみたかったんですよね。薪をこう足すの。嬉しい。おお、これ結構早いな。ちゃんと着火剤使ったからだよ。いやね、今年1年さ、本当にこの企画始めてさ、助けてもらったんです。いろんな人にね。なんかこう、僕は家族がいません。本当に親戚も。でなんかそうした時にこう、もう孤独で、なんつうんだろうな、この6、70代になってさ、本当に例えば子供いなくて家族もいなくなって親も見とってとかでさ、なんか本当に天涯孤独ですってことあると思うんですけど、ちょっとまだ33、4でそれは早いかもなと自分でちょっと思ったりして、だからこそね、こう水曜どうでしょうとか孤独のグルメとか、あと太田上田を見て救われて、でなんかそういうさ、その膨大にあってなんか緩く見られる、緩いだけじゃないんだよね。あの人たちのあの作品っていうの全部精密に面白いんですよ。だから緩いだけじゃないんだけど、そういうさ、膨大な量があって、こうサスペンスではない、こうゆったりと見られるものって結構いいなってのがあって、
でそれでなんか自分がさその輪に入ってというかなんかこう孤独じゃないような気になれてさ見てると水曜どうでしょう見ててなんかこう一緒に旅してるような気持ちになれてさなんか孤独と目をそらせた。でこうそういうさ人と別れたりだなんだ家族との別れとかっていうものはやっぱ時間が解決しますよね。何回寝たかですね。その痛みに向き合わずさ向き合いすぎてもよくねえんだ。向き合わずにまあ時間をいかに過ごせたかが重要だと思うのでそれにすごく役立ったんですよねそれらの作品が。だから自分も膨大な量コンテンツ作ってさなんかゆったり見てもらえるようになったらさ自分がそうやって救われたように誰かのそういう心が苦しい時の支えになったり回復のお手伝いができたらいいよなと思ってやってるわけでだからなんかただひたすらに僕は黙々と上げ続けます。なんかこう来年やめようかなとか思ってました。っていうかねもうね本当ね言えばね来年ね本当に死のうかと思ってたぐらいです。本当去年の今頃は悲しい音楽束ねることを覚えたんだ。でもこんなことだぜすごいねもう必殺技だ。この動画見てくれたりさなんか関わってくれる人たちとさ一緒に幸せになりたいね。なんかどっかの変な経営者みたいなこと言うね。いつもねいいねつけてくださってコメント書いてくださって本当にありがとうございます。なんでまあそうなんです。いいねとかコメントとかねそれがこうやはり今この動画がこのチャンネルが注目されているというこう証なんですと YouTube が見る。なので片手間にやることじゃないですね。なのでいいねやコメントであったりとかもこうゆったり見ていただく傍らにちょっとした感想だったりとかねそれこそじゃあこういうことしてみますもしよかったら行きたい来年旅したい場所とかね書いてくれたら嬉しいですね。でこのお正月ランチマットを使ってさ食べましょう。うわーほかほかだ。うまい。こんな感じにしましてあっちもういいんじゃないか。やりすぎなんじゃないかこれちょっと燃えとるで燃えてる。正しいんだろうか。うまっ。焼きマシュマロすごい。燃えすぎだよ。ということで大晦日皆さん楽しんでください。年末年始のお休みねしっかり楽しんでいただく中にもしよければ僕のおまとめ動画とかも出ておりますのでもしよかったら見ていただきたいなと思います。で
新春一発目の、ね、サプライズの旅もありまして、でそこから沖縄編がまた始まってまいりますのでですね、楽しんでいただければなと思います。頑張って作ってまいります。そして何よりも今年1年本当にありがとうございました。本当にありがとうございます。それをちょっとお返しできるようにね、いただいた分のご恩をねお返しできるように頑張ってまいりますので、どうかよろしくお願いいたします。